どうも、ゆうねぎです。今回、てか今年のね、私が育てたコガネムシたちを埋葬いたします。これでね、3年にもわたって、世代を超えてね、私が育ててきたコガネムシたちは全滅です。この青銅ガネと銅ガネ、そして銅ガネブイブイは後からもう一匹飼ってたんですが、この子かな。誰であれね、私の手元にいた虫であればね、誰でも埋葬しますけど、もう一匹の銅ガネブイブイです。クロコガネですね。これもクロコガネ。ここにいるこのヤモリは、別に私が飼っていた個体ではありません。このね、埋葬を決意した今日の昼2時頃にね、コンクリートの、熱いコンクリートの、上で、転がっていたのでね、体がありえないぐらい熱かったですが、もしかしたら助けられるのではと思い、拾ってね、涼ませてやっていたのですが、どうやら手遅れだったようです。出会って6時間も経ってはいませんが、手厚く葬ることにします。一度だけ登場したオオクワガタのメスです。最後の最後で美味しいものを食べられたことが唯一の救いであればと思っております。ダンゴムシですね。これちょっとピンボケがひどいな。名前の付けてない個体だったとは思いますが、もしかしたら私が名前を与えていた個体かもしれません。ここまで大きくなるまでよく生きてくれたよ。ゆっくりと眠れ。そしてセマダラコガネやワラジムシたちです。もう雑ですけど、ちょっとそろそろ蚊が集まってきたのでね、一匹だけペットじゃありませんでしたが、救うことができたなら飼おうと思っていたのでね、残念な限りです。ゆっくりと眠れ。正直ね、あんな風に埋めるよりアリとかの餌にした方が、本来であればいいのかもしれませんがね、少なくとも私はね、彼らをただの虫、爬虫類ではなく、言うのもこっぱずかしいですが、
家族として扱ってきた身なのでね、もうこれでこの私のコガネムシの飼育はおしまいです。まあ少なくとも家計的に見てもね、全滅してしまいました。もう残るペットはダンゴムシにわらじ虫たち、そしてあと残りのクロコガネとセマダラコガネ、そしてカタツムリたちですね。いずれは彼らともお別れすることになると思います。まあね、次いつ、まあいつにね、ダンゴムシたちとお別れになるかは分かりませんが、まあこの場所はまあ話す場所の有力候補ですね。まあアリなんかも多いですが、食べ物も多いですし、まあ何より草ぼうぼうなんでね、暑さも和らいでいる。まあね、生きたままのお別れでも死に別れるのも辛いですがね、私は最後の最後まで飼い主としての責務というものをね、貫通したいと思っております。うん、それではまた。